はい、どうもです。今回はですね、こちらオグロメジロザメっていう食材ですね。それではまずはおかけ映像からご覧ください。はい、今日はついにサメ狩りですね。取れるといいね。今日はですね、はえ縄漁っていう漁法になるんですけども、はえ縄漁っていうのはたくさんの針に餌をつけて流して、で魚がかかったところを取っていくといった漁法になります。で、今回ですね、前日の夜に仕掛けを投げてもらってて、朝5時ぐらいに仕掛けを上げてる時の映像になります。で、こんな感じで巻き取り機で巻き取って揚げていきます。で、ちなみに今回は大物狙いなんで、ちょっと前に出したはえ縄漁とは比較にならないぐらい頑丈な仕掛けになってて、餌もこんな感じで魚の頭を丸ごと使ってて、これを丸飲みできる魚しか上がってこないようになってるんですね。それでは水中映像を見ていきましょう。もう僕がね、直接飛び降ります。で、ちなみに今僕がいるところが水深5、60メーターぐらいで、動画には映ってないんですけど、もうめちゃくちゃクラゲがいて、しかも日が昇ったばっかりなんで、もう薄暗くてね、かなり不気味な感じでしたね。ちょっとね、海洋恐怖症の人はきついんじゃないでしょうか。海底とかはもう全く見えないっていう、そんな感じですね。ちなみに大きいと400キロオーバーのサメが上がってくるんで、なかなかの緊張感でしたね。さて、何か上がってきました。これは餌ですね。で、魚の身の部分がなくなってるんですけど、これは海底にいるモンガラ系の仕業らしいです。ちょこちょこつついて食べていってるみたいですね。さて、何かかかってきましたね。この魚大きいよ。で、水圧が一気に下がるんで、こんな感じで空気がたくさん出てきてますね。はい、こちらは GT、ローニアジですね。おそらくね、25キロぐらいの個体です。結構大きい。奥まで餌を飲み込んじゃってたんで、針を今外してるところですね。結構大変そうでした、これ。さて、続けていきます。はい、こちらが今回の目的の魚、オグロメジロザメですね。おそらく泳いでないと呼吸ができない魚なんでしょうね。あげた時にはもう死んでました。それでは家に戻ってさばいていきましょう。はい、ということで今日はサメなんですけども、僕の島ではですね、町が漁師に対してお金払うんでサメ駆除してくださいね、みたいな要請をしてて、で、それでサメを駆除しに行ってるっていう感じですね。なんでね、遊びで殺してるわけじゃなくて、普通に駆除要請が出てるからやってるっていうことをね、皆さんね、そこだけ押さえておいてください。はい、それではですね、早速観察していきましょう。はい、全体像はね、こんな感じですね。で、このサメね、今までで一番ね、肌感がいいかも。めっちゃね、柔らかい。猫のベロみたいな感じ。でね、ここね、お腹触った感じ、何かね、入ってるんですよ。なんだろうな。肝臓にしては硬いんで、もしかしたらね、サメの赤ちゃんかもね。で、このサメはね、ちょっと同定するのにすごい苦労したんですけど、このヒレの先端が黒っぽくなったような特徴的で、尾が黒いメジロザメだから、オグロメジロザメっていうらしいですね。で、この細い眼球がね、かっこいいですよね。もうザ・サメって感じ。めっちゃかっこいい。そして歯はこんな感じですね。なんか思いのほかちっちゃいですよね、歯が。さて、裏側もね、見ていきましょうか。裏側はこんな感じですね。ここがね、サメのエラです。普通ね、魚のエラって、こんな感じで何個も穴がないんですけど、サメはね、複数のエラの穴を持ってるんですね。これは5個ありますね。で、ここの鼻の穴がちょっと可愛いですね。で、今回ですね、こちらのサメ、フライで食べていこうかなと思っております。次回ですね、こんだけ立派なサメということで、フカヒレと顎の標本を作っていこうかなと思っております。こっちに関しては結構な日数かかるもんなんで、出るのは1ヶ月後ぐらいになるとは思うんですけども、はい、ということで、それでは調理していきましょう。サメはね、鱗がないんで、鱗落としっていう作業はいらないんですね。めっちゃ楽。まずヒレから落としていきましょうか。これ背びれからいきます。断面はこんな感じですね。繊維の一個一個がすごいですね、これ。はい、そしたら胸びれも切っていきましょう。意外と柔らかい。いやー、にしてもこのサメは臭いな。臭いわ。はい、そしたら尾びれもね、落としていきましょう。それサメの皮切るとね、すぐ包丁の切れ味悪くなるんで、ハサミでいきますね、ちょっと。この表側から切ると切りにくいんですけど、裏側から切るとね、結構楽に切れるんですよね。よし。はい、こちら落とし終わったヒレはですね、次回使っていきましょう。なんでだろう、このサメ全然血が出ないね。普通サメってなんか血がいっぱい出るイメージだったんだけど、別に血抜きもしないしね。ヒレなくなったら持ちづらくなったな。
そう、サメの肌ってね、すごいザラザラしてて、こっち向きにはなぞれるんですけど、こっち向きにはね、すっごいジョリジョリしてて、なんか目に見えないムスの返しみたいなのがついてるんですね。まな板も、こっちにはね、動かせるんだけど、こっちには動かせないんだよ。はい、そしたらですね、お腹を開いていきます。何が入ってるかな。この肛門から包丁を入れていきます。やっぱ血出るね。うわ、くっさ。うわ、くっさ。なんだろうこれ。うわ、サメの赤ちゃんじゃない？うわ、くっさ。やばい、囲いちくさいかも。多分これね、サメの赤ちゃんだと思うんだけど、サメって卵胎生って言って卵じゃなくってね、子供の状態で産むやつもいる。卵で産むやつもいるけど。なんだこれ。サメちゃうやんイカ食ってる。ソデイカ食べてるよ。これ多分ソデイカだ。このイカまだ食えそうなんだけど。ごめんなさい。サメの赤ちゃんかと思ったらイカでした。これソデイカですね。この大きさは。これ別に餌として使ってたわけじゃないんで、普通に。なんでソデイカってね、基本深海の方にいるはずなんですけど、このサメも深海にいるのかな。こんな大きいイカはソデイカしかいないと思うんだけど。イカ食べるんだね。で、これがサメの肝臓ですね。で、サメの肝臓はね、すごい大きいんですよ。で、これなんでかっていうと、サメって浮き袋持ってなくて、肝臓に油を溜めることで浮力を調整してるんですね。なんで大きいんですよ。でもこのサメの肝臓はなんか油全然乗ってないね。はい、これが腸と胃袋ですね。こんな臭い魚いや、初めてじゃないな。アイゴの方が3倍ぐらい臭いわ。はい、そしたらこう血合いを傷つけていきます。で、手で取れそうですね、これ。うわー、くっさ。家ではね、サメはさばかない方がいいですね。臭いんで。サメだけはさばかない方がいいと思いますね。本当にね、サメってとんでもなくね、匂うんですよ。内臓とか血とかが。身はそんな臭くないんだけどね、そこまで。はい、それでは洗い流していきます。あー、臭い。はい、そしたらですね、頭を落としていきます。包丁入んのかな。硬え。サメの皮って本当に鎧みたいなんですよね。おー、身はしっかりしてるな。いやー、にしても硬いな、サメの骨は。サメの皮は。横からとか後ろからとかだと切れるんですけど、この表から切ると切れないですよね。よし、そしたらちょっとね、これ硬いんでひねっていきます。もう軟骨魚類って言っても普通にね、骨硬いんですよね。硬いな。マジか、バカ硬いじゃん。ハサミでいってみます。はい、それでは頭を外し終わりました。おっきいね。で、この頭もですね、次回使っていきます。はい、ここまで来たら三枚おろしにしていきます。まずですね、皮にね、切り込みを入れていきます。こっち側からこうやって、でこれで包丁の通り道を作ってあげる感じですね。で、反対側もやっていきます。皮に切り込みを入れていきます。うわー、硬い。はい、それでは皮に切り込み入れたらもうおろしていきます。久しぶりにサメさばくからな、うまくいくかな。はい、そしたら背中側からもこうやって入れていきます。
よいしょよいしょ。大きいな。はい、そしたら反対側なんですけど、これ多分ね、背骨の下に包丁入れたらいけるはずなんだよな。反対側から入れていきます。俺あんまりこのさばき方やんないんですけど、サメに関してはね、ここのね、なんて言うんだろう、普通魚ってここに背骨があって、でこっからさらに骨がさ、こうやって何本もピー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 って出てるじゃないですか。でサメはね、これがないことが多くて、ここの1本しか入ってないんで楽なんですよね。でしかもね、サメって腹骨がないんで、ここを引くのも超楽。はい、こちらがオナガメジロザメの背骨ですね。はい、それでは3枚におろし終わりました。身自体はそんなに臭くないですね。でサメはですね、さっき言ったみたいに腹骨がないんで、お腹は空いていかずにもうそのまま調理していきます。はい、そしたら半分にしていきましょう。大きすぎるかな、このままだと。身がね、変な感じ、すごく切りづらい。柔らかいんだけどな、切れない。なんか達人でも葉っぱを切るのが難しいみたいな感じだと思う。なんか変に避けていって切れない、この魚。硬いな。はい、今日はですね、こっちの背の身を使っていきましょうか。はい、そしたらこれをね、半分に切っていきましょうか。マジで切り応えが独特だな。あー、勝手。ブルンブルン。何これ、ゼリーみたい。魚の感触じゃないよ。これ軟骨ですね、硬いわ。取っていきましょう。やっぱりね、サメの身って白っぽいんですね、こんな感じで。まあなんか動画で見た感じだと、なんかビンチョウマグロの色とかに見えるかもしれないですけど、マグロとかとは全然違くて、感触としてはすごいしっかりしてるんだけど、包丁で切った感じ、すごい包丁にもついてきてドロドロしてる感じがするんだよね。なんか変な感じ。まあいいや、皮引いていきましょう。これまだ大きくない？大丈夫かな。でサメはね、結構皮に筋がね多かったりするんだけど、このサメはどうだろうね。あんまりね、しっかり皮引くと身に筋が残っちゃうんだよね。身に筋が残るし、皮目は結構血合いがすごいんで生臭かったりもするんで、ちょっと厚めに引いた方がいいと思うんだけど、俺は別にそこの調整ができるほどうまくないんで、勝手に厚く切ってる感じですね。ね、これうまくなったくない？まあうまくはねえか。でもこれちょうどいいぐらい、こんぐらい分厚く切れたんで、これ見てください。皮目がこの白くなってるところ、これがね筋なんですよ。でしっかり皮が引けたところ、ここはね黒くなってると思うんですけど、こういうところは見てください、身に筋が残っちゃってるんですね。なんでね、サメはねちょっと厚めに引いた方がいいですね。あと水っぽい、なんかね触るとすっごい手がヌメヌメする。はい、そしたらね、ちょっと刺身を切ってみますか。まあここは3分の1ぐらいに切ろうかな。本当に大きい。うわ、なんだろう、すっごい手がねヌルヌルする。油じゃないんだよ、このヌルヌル。ちょっとこれねまだ大きいわ。もう半分にいきましょう。見た目めっちゃマグロっぽいんだけど、少し切ってみよう。なんだろう、この切り心地はね初めてだわ。めっちゃ身綺麗だな。ヌルヌルしてるけどそしたら醤油かけて食べてみましょう。やっぱね、俺九州の甘口醤油が好きなんだよね。すごいからね、原材料に実際に砂糖が入ってるからね。砂糖、混合、ブドウ糖、果糖、液糖って書いてある。とにかく砂糖が入ってんだよ。まあでも東京とか売ってないよね、この刺身醤油。はい、いただきます。
あ、美味しくな。まずっ。バチボコまずいわ。なんか例えるんだったら、ものすごい筋がある、噛み切れない鮮度の悪いイカの刺身って感じですね。なんかね、ドロッとしてる。なんか食感がむぎゅって感じだけど、すごいね、ドロドロ口の中で溶けてくる。今までね、3、4種類ぐらいサメの刺身食べてきたんですけど、ダントツでまずいっすね。俺がイカの刺身そんな好きじゃないってのもあるけどね。美味しくない。ただね、フライにしたら美味しいんじゃないかな。すごい柔らかい食感になると思う。はい、そうしたらフライ用に切っていきます。せっかくね、命をいただいてるんでね、基本的に俺はあんまりストレートにまずいってね、言わないようにしてるんですけど、これはね、なかなかまずかったね。びっくりした。かなりまずい部類だね。ちょっとね、ものすごく水っぽくて食感が悪かったんで、水抜きますか。ちょっとね、これはね、フライにしても食感が悪い可能性がある。フライにしてまずい魚なんてなかなかいないからね、普通。そしたら塩を振って水分を抜いていきます。これをすると、浸透厚さでね、表面から水分が出てくるんで、それを拭いていくっていう感じですね。で、一緒にね、ちょっと臭みとかも出るんで、匂い消しにもなると。やっぱ若干臭いからね。身が臭くないとはいえ、なんでこんなさ、ネチャネチャしてるんだろう。すっごいヌルヌルなんだよね。そしたら反対側も塩振っていきます。で、これで5分ぐらい待っていきます。はい、そしたらですね、待ってる間にタルタルでも作っていきますか。まず玉ねぎですね。でかいな、この玉ねぎ。はい、まず皮を剥いていくと、今日はですね、半分だけ使っていきます。半分も多いな。よし、やっぱ4分の1でいいわ。よし、今日はこんだけ使っていきます。で、あとはね、ゆで卵。これもう茹でときました。なんかゆで卵も便利だから、ゆで卵のまんま売っといたらいいのにね、あんまり売ってないよね。時々コンビニとか売ってたりするけど、なんかそういうコンビニないからさ。で、卵ちゃんはフォークで潰していきます。おい、いい茹で色。茹で色じゃねえな、黄身の色はすっげえオレンジじゃん。すごいね。はい、そしたら卵と玉ねぎを混ぜて、ここにマヨネーズを加えて混ぜたらタルタルソース完成ですね。ここからね、いろいろ付け加える人もいますけど、俺はこれですオリーブとかあった方がね、なんか風味があって美味しいんだけどね。 OK、 完成です。冷やしときましょう。はい、めちゃくちゃ水分出てんね。びちゃびちゃになってるね。普通ここまで水分出ないんだけどね。すごい水っぽいってことだね。はい、そしたら小麦粉をまぶしていきます。袋に入れていきますね。やべやべ、こぼれそう。やべやべやべ。サメをぶち込んでいくと、もう手がヌルヌルになる。何これ。はい、そしたらシェイクしていきます。 OK。 はい、そしたら卵を溶いていきます。はい、そしたらここにさっき小麦粉をまぶしたサメを入れていきます。よし。はい、そしたら最後パン粉をまぶしていきます。はい、そしたらこちらを振っていきます。しっかりとまぶしていきます。なんかとんかつ食いたくなってきた。パン粉見てたら半年ぐらい食ってねえな。はい、それでは油を入れていきましょう。よし。火つけるシーン撮るの忘れてた。今日は手抜きで。はい、それでは入れていきましょう。いつも入れるの早いよね。もう温まったと思うんだけどな。はい、早かった。ダメなんだよ、何事も待ちきれないんだよね。花の熟成とかもさ、なんかもう1週間とかさ、楽しみにして待つのしんどくない？俺もう待ちきれなくて開けちゃうんだよね。20日とかやってる人もいるけど、あれよう待てるなと思うけどね。すごいよ。そうだから1週間とかね、20日熟成させた状態で俺のとこ持ってきてほしいわ。自分でやったら無理だわあれ。
うわめっちゃいい匂い。なんかフライは美味しそうじゃん。刺身のインパクトが強すぎたからちょっとビビってたけど、うわめっちゃうまそう。サメは揚げ物なんだよ。はい、それでは完成しました。いただきます。いやーうまそうだな。美味しいよ絶対。めちゃくちゃうまい。びっくりした。めちゃくちゃうまいちょっと刺身のせいであんまり期待しなかったんですけど、もう食感もすごくいいし、魚自体の味もすっごくいい。食感に関してはさっきはすごい水っぽかったんですけど、塩で水分を抜いたおかげか結構ねいい食感になってる。しっかりした食感でもね、筋がちょっとね硬い。うわーこれ火通したら全然うめえな。うまい。はい、それではごちそうさまでした。いやめちゃくちゃうまかったね。びっくりした。でこのサメのね動画を出すともう毎回のようにナス D はこう言ってた、ナス D はこれがうまいって言ってた、こうした方がいいとかね言ってくる人がいるんですけど、サメによって全然味違うからね。なんかその人たちが言ってることってなんかチワワだけ見て犬ってちっちゃいよねって言ってるようなもん。いや犬って大きいやつもいるけどなーみたいな、そんな感じ俺からすると。しかもサメに関してはその種類によっても味は格段に変わるし、同じ種類のサメでも大きさとか取れる場所、あとは取れる時期とかによって全然味違うから。そうだからもうサメイコールまずいとかサメイコールうまいとか、なんかそんな極端なことじゃないんだよっていうことをね知ってほしいですね。市販されてるサメで言うとモウカザメの切り身とか結構スーパーとかにね流通してると思うんですけど、ソテーにして食べてほしい。めちゃくちゃうまいから。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは。